今回はですね、商品の発送方法と受け取り方法を説明するんですが、動画の後半にですね、今ホームページに問い合わせいただいている草刈り機関係の進行状況、在庫状況、販売状況をご連絡しますので、ホームページに注文してくれている方は、順次対応するということで見ていただければと思います。動画の後半まで見てください。よろしくです。丸山 MGC700 の動作確認動画ですね。YouTube を見てウィングモアを欲しいって言ってくれたお客さんが注文いただいたので、そのお客さんに対して、操作方法を説明したいと思います。基本的にはハンドル周りに全部ステッカーがあって、使い方は全部載ってるんですけれども、まあこれが自在ですね。そうするとカバーがこんな感じで、で固定のところをこのまま戻すと自動で自分の好きな位置で固定できます。本体を移動させると。あとですね、サイトのメーカーになるんで、名目は丸山ですけども GC シリーズでいち早く肉バージョンにして、あぜ草刈り機のいち早くあぜ草刈り機の肉バージョンに取り掛かって、後輪と前輪の、力強さを再現したメーカーになりますね。本社は酒田になります、山形県の。で、高さ調整はここの、T 字のところにメガネでも通してですね、こっち側だけで調整します。こっち側にはですね、調整箇所がないので、全部こっちの運転席側の全部こっちのエンジン側の仮高さ調整で調整すると。で、左側は刃があまりにも低くなって沈みすぎないようにですね、刃の先に皿みたいなものがついてるので、それで地面に刃がドンとつくのを防止してます。一応カバーもウィングモア、オーレックのやつと違って非常に頑丈で、オーレックのウィングモアより厚い鉄板を使ってるので、このモデルの作業カバーが腐ったのはもうほとんど見たことないですね。ギアケースも丈夫に作られてます。一番壊れにくい感じではないでしょうかね、このモデルが。一応動作確認してきます。燃料コック開けてもらって、ここにチョークがあるので、チョークを開いてもらって、スイッチがここにありますのでオンにして、で今までかけてあったのでチョークせずともすぐ始動します。でギアもですね、ニュートラ、低速、高速とありますので、お好みの速度でやってもらえればと思います。刃の回転見っから取って持ってくれ。これから刃の回転をちょっと見てみます。これが先ほど言った皿ですね、ぶつかりすぎないように。で、これ握って、また、こっちだ、こっち。会社を通して受け取る場合の方法をこれから説明します。最後に農機具というのは、品物の受け取り方法はですね、こんな感じでパレットの上に梱包されていきますので、こういう梱包資材、
を貯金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 と貯金と貯金と切ってもらって、本体上の本体が動かせるようになってからドライバーさんと2人でハンドル側は軽いので運転席前輪の方はエンジンに近いので重いんで、まあ、2人がかりで持てば楽々大人2人で持てますんで、それか、2トンとか3トンの箱車で来ると思うんですけども、箱車の後ろにトラクター用の長いアルミブリッジでもかけさせてもらうような話をしてもらえば、後ろにかけてでニュートラにしてスーッと打力で下ろして、そして地面に下ろしてから油を入れたり畑に持ってってで動作テストをしてみてください。わからない方向けです。ではさよなら。動画後半まで、ご視聴いただきありがとうございます。そして現在進行中の、ノーキングの作業をご紹介いたします。岩手県のお客さんでハンマーナイフモア、やっておるところですね。そして山形県のハンマーナイフモア注文を受けて今塗装しているところです。そしてなおかつ岩手県へハンマーナイフモアもう1台、岩手県が2カ所ですね。で広島へのスパイダーモア、これも YouTube を見てくれたというお客さんですね。ここまでが現在進行中で、今回のこの梱包発送したやつも、機械もですね YouTube を見てくれたという、案件ですね。で、仕事をもらって発送させていただきました。領収書を後ほど送りますので、一緒機械に同梱して送ると言ったんですけれども忘れてしまい申し訳ありませんでした。そして、これからホームページに問い合わせが入っているのは常用草刈り機、ハンドルがついてて、4輪のタイプですね、人が乗り込んで草を刈ることができるというやつがですね、それが、岩手県からのお客さんで、いつも YouTube を見てますと、中古で、いいものがあって体の負担が楽になればということで注文を受けてますので、このメールも、確認しております。今の現在進行中のノーキングが完成しましたら、在庫はありますので随時機械の写真や状況などをお送りしたいと思います。メールの方にちょっと対応できないので、この動画で一緒に撮らせていただく形となりました。今現在進行中のことがあるのでメールを確認してますが、ちょっとメールを送る時間がなかったものですから一緒の動画にしました。そして、この宮城県の常用草刈り機の他にもですね、青森県のお客さんで同じく YouTube を見てるというお客さんがですね、中古でいいものがあれば、常用草刈り機が欲しいということで、これもまた YouTube を見て、メール問い合わせもらってます。整備自体はもうなんていうんですかね、もう錆と固着の塊ですから、見た目さえ気にしなければですねちゃっちゃとはできるので、見た目にどうしても時間がかかってしまいますので、はい。それでは、自分がですね今現在進行中のノーキングを終わらせて次の段階まで踏むまで一生懸命、夜遅くまでとか、やったりあちこち奔走しながらやってますので、あちこち奔走しながら、やってますので、もう少し身軽になるまでメールの方は確認しておりますが、随時返事させていただければと思います。ではまたさよなら。